8月5日金曜日になります。僕の今日のメルマガのテーマは、世界チャンピオン2人から学ぶビジネス YouTube の真髄ということで、まず、和島光一さん、炎の男ですね。和島さんが言う言葉にこんな言葉があります。最初のラウンド、1ラウンドでは、3ラウンド分のスタミナを使ってでも物にしなさいということですね。いわばテンプレということです。それぐらい序盤のペースを相手に握られると取り返すのは大変なんだということですね。ビジネスにもこれは同じことが言えると思うんですね。この同じエリアで動画を1万本先に投稿されたら、ちょっとそれに追いつこうというのは思いませんよね。そのエリア、その状況の中で先手一丁、コツコツと大きな財産を YouTube で作っていくことに意味があるということです。ぜひこのビジネス YouTube、